はい、こんにちは。栃木のたけし農場です。今日もね、愛宕神社の、除草剤散布に来ました。前回いつやったかちょっと覚えてないんですけどね、結構草がまた伸びてます。はい、これからねぐるっと一周していきたいと思います。あ、今日は暑いですね。場所によると33度4度ぐらいになる場所もあるのかな。宇都宮はね、多分30度ぐらいだと思うんですけどね、湿度が高いんでね、やっぱり暑く感じますね。で、今日はね、午前中と午後ちょっとね、田んぼの差し苗やりまして、まあ大体ね、9割方終わったんで、まあ、あともち米が少し残ってるんですけどね、まあもち米はどうでもいいかなと思ってね、午後はちょっとこの除草剤散布をねやった後、野菜の方の仕事少しあるんで、そちらをやろうかななんて思っております。はい、もうちょっとで、お宮ですね。ここもね、何回も言うように、森の鎮守様か、木がね、ご神木が何本か立ってまして、ただね、こう見ていただけるとすぐ脇に家が立ちました。こちらの方へね、もしこの樹木がね倒れたりすると、大変なんでね、切っちゃいました。もうね、この、管理組合っていうかな、宇治湖でね弁償しろって言ってもね大変ですしねこれどうすんのやって感じで、切りました。あ、まあそれなりのねお金かかったかなと思うんですけどね、詳しいことは私も役員じゃないでわかんないんですけど。で、これがね、切った樹木、まあ処理するとお金かかるんでね、ここの参道の脇に、置いてあります。これもね、まあ竹志農場が勝手に考えてるんですけど、まあちょっとずつね自宅へ持ってって、焼ければね少しでも減るのかなと。ただあまりでかいやつはね動かせないんでね、できないんですけど、まあ小さいやつならね、持ってって焼くことも可能かななんてね思ってるんですが、これ多分家庭ごみではね、処分しきれないと思うんで、まあ、農家の庭先でちょっとずつ焼くしかないのかなと、まあこのくらいだったらね多めに見てくれるでしょう。まあ一度に大量にね、焼くと消防署に届けたり、なんだりっていうのが大変なんですけど、まあ自分が元気なうちにね、まあ5年10年かけて焼くんだったら特に問題ないかななんて思っております。まあこれもね老後の老人の仕事ですね。はい、はい、そんなわけでね、今回3回目か4回目になるのかな。はい、除草剤散布終了です。お付き合いありがとうございました。